はい、どうも、島です。今回サルコクバージョン2始めていこうと思います。ちょっとホラー表現が含まれますので、ご注意ください。しかし頑張って見ていただけるとありがたいです。俺はある理由から配送ドライバーに転職した。いわゆる宅配便屋だ。荷物の中身、家の佇まい、玄関先のやり取り、俺はこの仕事を通して風変わりな住人たちと出会うこととなる。この話は俺が出会ったさまざまな住人との物語だ。もう今は特にね、アマゾンとか楽天さんとか使う方多いんじゃないかな。シナリオ1をプレイ。1からでいいかな。1。リアルやね。6月。湿気を帯びた空気がじっとりと肌にまとわりついてくる。空は一面灰色の雲に覆われていた。梅雨ですね。A ハイツは見るからに古い安アパートだ。4階建ての各階には5部屋の部屋があります。どの壁もどす黒いカビ汚れが目立つ。廊下の隅にはホコリやビニール袋、虫の死骸などが溜まっている。あ、嫌かも。え、何？廊下の隅に。ホコリはわかるわ。虫の死骸もまだわかるわ。ビニール袋で何？絶対ゴミやんか。408号室は4階の外階段を上がってすぐの角部屋だった。あ、いいやん。4階で角部屋か。一番高いとこちゃう。赤ちゃん。玄関の前にはベビーカーが置いてある。単身向けのアパートだが、この部屋の住人はファミリー世帯のようだ。ポストにも玄関にも表札はない。俺はインターホンを押した。パンパン。少し待ったが反応はない。もう一度インターホンを押す。パンパン。次で3度目のインターホンだが、不在だろうか。え、鳴らそうや。もう一回。俺は3度目のインターホンを鳴らした。ピーンポッチッタッタッタ。呼び出し音が鳴り止まないうちにインターホンのマイクが異音を出し始めた。タッタッ、ワンワンワン。かすかに泣き声が聞こえる。子供が泣いているようだ。あ、子供か。インターホンの受話器が外れっぱなしになっているのか、壊れているのか。俺は試しにインターホンに向かって話しかけてみた。こんにちは、赤ちゃん。トップ便です。お届け物です。あ、めっちゃ泣いてる。あ、やっぱ赤ちゃん泣いてる。子供の世話で手が離せないのかもしれない。お荷物をお持ちしましたが、玄関に置いてもよろしいでしょうか。最近は玄関口に出ずに受け取ることも強要している。あ、そうやね、最近は特にやね。なんか置き配みたいなのが始まっとるもんね。去年、特配業者によるストーカー行為が事件化したためだ。特配業者によるストーカー行為、怖いね、それ。家知られとるしね。配達員は荷物の配達を終えたら専用のアプリに配達完了のデータを送信することとなっていた。ワンワン。インターホンからまだ赤子らしき鳴き声が密かに漏れている。かすかに飲まれている。このアパートでの配達先はここだけだ。早く次の配送に向かいたい。トントン。俺は催促の意味を込めて軽く玄関をノックしてみたが、ドアの向こうに人の近づく気配はない。すいません。あ、めっちゃ赤ちゃん泣いてる。赤ちゃんしかおらんのかな。帰ってくるのは赤子の声だけだった。そこからさらに数分待ったが、住人が出てくることはなかった。仕方なく俺は不在票を入れた。必要な荷物なら再配達通知が来るはずだ。今日は他の配達に向かうことにした。どうなる、明日来てみて、それでもまだ不在票がそのままやったら、え、来たよ、再配達通知。スマホが鳴り、再配達通知が届いた。 A ハイツからだ。指定時間を見るとちょうど今日の勤務時間中に配達できそうだ。俺は A ハイツに向かった。赤ちゃん泣き止んだかな。月は笑ってるといいな。キャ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 。先日来た時と同様、 A ハイツはどんよりと暗い。俺は柔らかい荷物を片手に階段を駆け上がった。柔らかい荷物、何頼んだん。ピンポン。インターホンを鳴らす。あ、赤ちゃん。インターホンが異音を出している。玄関の向こう側に人の気配がした。俺は伝票とペンを持ち準備をした。玄関が開く。ジャス。無言でドアが開いた。トップ便です。再配達のお届けに上がりました。俺は定型文通りの挨拶をする。ドアはごくわずかしか開いてない上、時間は19時。あ、もうギリギリやね。ギリや。6月でも辺りはすっかり暗く、ドアの向こうにどんな人間がいるのかはよく見えない。首筋に汗が流れる。あれ、
あ、赤ちゃん泣いてまへん？インターホンから赤子の泣き声が聞こえる。はい。俺は荷物を差し出した。何これ、メルカリ？メルカリで買うたん？何買うたん？ドアわずかしか開いていないが、住人が手を伸ばせば、出せば受け取れる位置だ。あれ？赤ちゃん泣いてまへん？インターホンの赤子はいよいよ強く泣き始めた。ドアのすぐそこに人の気配を感じるが、一向に受け取る手が現れない。え、気まずい。赤ちゃん泣いてるし、受け取ってくれへんし、気まずい。赤子の声は止まない。神経を逆なでされるような不快な声に、俺は妙な苛立ちを感じていた。せやな、早く帰りたいもんな。俺が泣かせているようで気分が悪い。それは考えすぎ。再配達通知をして、玄関を開けても受け取らない心理とは何なのか。失礼します。時間ないんで玄関に入れていいですか？俺は目の前にいるはずの住人にわざと大声で話しかけた。が、反応はない。まあね、もうなんならもうシュッて入れて帰ったら？俺は開いたドアを荷物だけ置いて帰ると解釈することにした。開いたドアの隙間から荷物を投げ入れる。ヘイ！とさ、玄関の中に落ちる音がした。本来はここでサインが必要なのだが、住人の都合によりもらえない場合は無理をしないことになっている。俺はこれで配達を完了し帰ろうとした。パターン、バイバイ。後ろを向いた俺の背後でドアが閉まる音がした。よほど人に会いたくないのだろう。あれがコロナ脳ってやつですな。変わって。コロナ引きずってしもった。変わった住人だが、深入りはしない方が身のためだ。俺はそのままアプリに配達完了の連絡を送り、A 配達を後にした。ちゃんと届けたで。7月上旬、A 配達の配達に来ている。また？前回、妙な行動をとる住人だったため、できれば避けたかったのだが、担当地区内にあるため仕方がない。俺は今回もサインなし、荷物はドアから投げ入れるつもりで配送車を A 配置横に止めた。めっちゃみんな鍵かけてんな。こんなもんなんかな。外階段へ向かう途中、ふと1階のポストが目に入った。A 配置は各部屋の玄関ドアのポストとは別に、アパートの玄関横にも集合ポストがある。宅急便でなければ集合ポストに投げ入れておしまいにできるのだが、集合ポストはどれも古びて、表札のない廃墟のような雰囲気を醸し出していた。そうやね、なんかどれも使わんといてみたいな雰囲気あるけど、本当にこれだけの人が住んでいるのかと疑いたくなるほど静かだ。空き部屋には郵便物は来ないよな。ポストを調べればどこが空き部屋でどこに人が住んでいるのかわかるかもしれない。いや、逆に人が住んでないとこってめっちゃチラシとか溜まってんちゃうの？ちょっと覗いてみようか。え、408号室のポストを見てみる。一番綺麗なポストを見てみる。蓋が壊れたポストを見てみる。ポストには興味がない。 ここまで言っとって。まあどうせやったら408号室のポスト見よ。見たれい。408号室のポストの前に立つ。遠目には分からなかったが、ポストの中にはぎっしりとチラシが入っているようだ。ピザとかな。チラシが溢れるのを気をつけながら慎重にポストを開けた。いいの？それはあかんくない。女性やファミリーに向けた広告のはがき、カード会社の請求書などが入っていた。一番上のカード会社の請求書は赤い文字で催促状と書かれている。見たくなかった、こんなもん。他には7月の赤ちゃん教室のご案内、駅前のエステサロン、新築物件のご案内、1歳からのキッズ英語など。え、めっちゃ見てるやん自分。ありふれたファミリー向けのチラシが目立っている。ってことはやっぱりこう赤ちゃんがいて、そのお母さんって感じなんかな。いくつかめくってる中にチラシとは違う紙が覗いていた。手に取ってみると、折りたたまれたノートの切れ端だった。中にはこう書いてある。子供の夜泣きがうるさい。いい加減静かにさせろ。はい、10人一同。めちゃ怒ってるやんか。どうやら過去の夜泣きへの苦情のようだ。確かに前回の配達でも赤ちゃんの泣き声が聞こえていた。え、でもしょうがなくない？赤ちゃんも泣くのがお仕事やけん仕方なくない？変わった住人だと思ったが、近所から疎まれている様子を見ると、同情の気持ちがこみ上げる。ふと腕時計を見ると5分ほど経過していた。がっつり見てたね、人の郵便物。早く配達を終わらそう。俺は4階に向かった。ゴーゴー。俺は4階までの階段を駆け上がった。荷物は今日も小さくて軽い。これなら前回のようにドアが少ししか開かなくても中に入れることができそうだ。手渡しする必要がないことに安堵しつつ、ドアの前に向かった。これ何かな？メルカリで赤ちゃんの買ったんかもしれんな。靴下とかな。インターホン鳴らす。反応はない。もう一度。
出る？俺が3回目のインターホンを鳴らそうか迷っていた時だ。インターホンのマイクからかすかな音が聞こえてきた。はい。どうも。またあの赤子の声聞くのかと思うとうんざりしてくる。俺は催促するために玄関を叩いた。失礼します。すいません、トップ便です。お届け物に上がりました。するとすぐさまドアノブが下に動く。気配を感じなかったが、玄関先まで人が来ていたようだ。あ、また泣いてる赤ちゃん。インターホンからは赤子の泣き声が聞こえ始めた。来るたびに泣き声が大きくなっているようだ。赤ちゃんってこんなにいつも泣いているものなのだろうか。はな、赤ちゃんもな、泣くのがお仕事やけん、それはしょうがないよ。好きな時に泣かしてあげてな。ドアノブはゆっくりと戻り、ドアが開いた。ガッちゃん、ギー。ガッちゃん、以前よりも少し大きく開いた。チャンス。前回は夜だったが、今日はまだ夕方だ。トップ便です。お届け物です。ドアの隙間からムッとした空気が外に流れ出す。俺はドアの隙間の向こうに向かって挨拶をした。汗が冷えたせいか、急に腕に鳥肌が立ち始める。毛穴が盛り上がり、空気の動きを敏感に感じる。汚っ。ドアの隙間からその奥が見える。わずかに見えた玄関には物が散乱してひどい状態だった。靴やサンダルの他にも傘、タオル、衣類、弁当の空き箱が入っているビニール袋。普通に嫌。 傘、タオル、衣類、弁当の空き箱、キッズ。その中で俺は見覚えのある紙袋を見つけた。前回俺が投げ入れた荷物の包みだった。その他にもいくつかの荷物の包みが見える。俺が来るよりも、このアパートの退去日よりもずっと前からこうだったのだろうか。どういうこと？赤ちゃんどこ？こんな場所に赤ちゃんとその母親が住んでいるとは思えなかった。ドアは前回より少し開いたところで止まった。赤ちゃんが NN って言ってる。 NN って言ってる。額には大量の汗をかいているにもかかわらず、悪寒がして寒くて仕方がない。赤ちゃん。このドアを開けた人物は一体どこに行ったのだろう。俺は不可思議なことに気がついていた。インターホンの赤子の声はすでに音が割れるほど大きくなっているのに、ドアの隙間からは全く音が聞こえない。あ、なるほどな。中からは聞こえへんってこと？音はインターホンからだけ聞こえてきている。俺は震える手で荷物を持ち替え、その隙間から放り込むか迷った。え、入れちゃえ。お仕事やけん。狭い隙間から荷物を放り込もうとした時、ふと横にベビーカーがあることに気がついた。これもどうせ住人のものだろう。少しでも家の中の何かと関わりたくない。俺は荷物を玄関横にあるベビーカーに乗せ、後ろを向いた。すぐさま走り出す。帰ろ。とてもではないが、あの玄関に荷物を投げ入れることはできない。え、ここを出たらまず警察に行こう。虐待とか何かの異常なケースに当てはまるに違いない。ここに配達をしなくてもいい理由があれば何でもいい。この音楽のタタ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 タって、この人が走ってる音、猛ダッシュや。震える足をやっと動かし、玄関に背中を向けた瞬間、背後のドアが音を立て大きく開く音がした。やっぱり来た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 。絶対に振り返ってはならない。俺は本能的に階段までダッシュしていた。階段を一段飛ばして飛ぶように降りる。気ぃつけや。周囲はすでに暗く夜が来ていた。足元気ぃつけや。にもかかわらず、ハイツの階段にも廊下にも明かりはつかない。赤ちゃん泣いてる。すでに悲鳴のようになった声はハイツ全体に響き渡っていた。でも苦情を言うてきてた住人もおるんやろ。ってことはやっぱ何人かは住んでるんじゃん。一刻も早くこの声から逃れたい。階段を降りながら俺は恐ろしいことに気がついた。1階に着かないのだ。なんで？いくら降りても階段が続いている。階段と踊り場を何度も繰り返しても1階の玄関に続く廊下が見えない。全身に汗が吹き出し、手足の感覚がわからなくなっていた。俺はちゃんと地面を蹴っているか？大丈夫よ。なぜ俺は逃げている？赤ちゃんだよ。なぜ俺が追われているんだ？来てるの？背後に泣き声の塊が迫っている。この声は一体何なんだ？赤
赤ちゃん、なんか赤ちゃん、これ筆記体の N みたいな赤ちゃん、うんって言ってる、うん、NN1 赤ちゃん。そしてあと追いかけてくる鳴き声が俺をすっぽりと包み込んだ。母性、自分の絶叫と赤子の声の境界が曖昧になる。俺の心は鳴り止まない層の中に閉じ込められた。永遠に。え、罪01バッドエンド。え、何、僕がお母さんになったエンド。あれ、ここの選択肢に来たので、最初は408号室のポストを見てみたよね。で、結局ごめん、なんか LINE の声聞こえた。408号室のポストを見て、中に何が入っとったっけ、なんか赤ちゃん教室のですよとか、そのファミリー層向けの手紙が入っとったんやけど、じゃあちょっと綺麗なポストを見てみる。とりあえず俺はポストに近づいた。配送業者のポロシャツを着ている俺がポストの前にいても違和感を感じる人は少ないだろう。どのポストも錆びつきやへこみが目立つ。俺は多少綺麗に保たれているポストを一つ開けてみた。失礼します。特に鍵などはかかっておらず、簡単に開いた。開いた途端、はがきが1枚落ちた。その他にポストの中に何もない。これ見ていいやつ？俺は落ちたはがきを拾ってみた。見てみよう。退去日程のご案内。2000XX年10月よりの解体工事のため、以下の期日までにご退去お願いいたします。2000XX年6月31日。予定は令和2年の7月。ちゃんと見て、おい。このハガキによると、この古いアパートは解体予定のようだ。退去期限はすでに過ぎている。あ、じゃあみんなおらんなっとんや。408号室の住人は退去期限は過ぎてもここに住んでいるということらしい。そう考えると前回の不可思議な行動もなんとなく合点がいくような気がした。時計を見ると数分経っていた。俺は再配達を終わらすべく階段に向かった。あ、じゃあここのアパートには誰もおらんっていうことやな。じゃあここですね。前回は放り込むっていうか、そのベビーカーのところに置いて帰ったらめちゃくちゃ追いかけられて、結果1階にたどり着かんで終わったけん、1階この荷物持って帰ろ、僕のってして帰ろ。俺の頭がおかしいのかもしれないが、今は一刻も早く赤ん坊の泣き声から逃れたかった。俺は荷物を持ったまま飛ぶように走り出し階段降りた。途中何度も転げ落ちそうになったが、なんとか1階にたどり着いた。あ、よかった。そのままの勢いで車に飛び込み鍵をかける。帰ろう。車に乗り込み乱れた息を整えると先ほどの恐怖が収まってきた。私はベロが回らんくなってきた。頭が冷静さを取り戻したようだ。インターホンから赤ん坊の泣き声が聞こえた気がした。だけど気のせいだったかもしれない。子供の頃テープの伸びきったカセットを再生して悲鳴のような金切り声が聞こえたことがある。怯えて泣きながら父親に伝えたらテープが伸びていただけだと笑われた。それに似たものだったのかもしれない。何今かもしれない運転してんの、気つけよ。ただでさえ忙しいのに余計な勘違いで一人大騒ぎをしてバカバカしい。こんなことでは理想を手に入れられない。理想？俺は次の配達に向かおうとアプリを起動した。かかってきたぞ。着信だ。通知の番号からだった。このスマートフォンに着信があることはめったにないが、まれに急ぎの再配達やクレームで電話がかかってくることがある。一回電卓？俺は背中に冷たいものが走るのを感じた。助手席には放り込んだままの408号室の荷物が置いてある。めっちゃかけてくるやんか。着信は鳴りやまない。喉がカラカラだ。はい。俺はかすれた声で電話に出た。はい。え？電話口の向こうでインターホンが鳴る。え、何のいたずら？もう一度。え、何？あ、めっちゃピンポン言わしてくる。え、これ、受話器越しにずっとピンポン鳴らしてんの？今度は目の前でインターホンが鳴った。目の前？赤ちゃん泣いてる。俺は気づくとまた408号室の前に立っていた。ということを一旦、インターホンからは赤ん坊の泣き声が建物全体にうわーんと反響している。目の前のドアはすでに全開に開いて生暖かい空気が俺を包み込む。
全開に開いてんの。暗闇の中に気配を感じる。ゴミの山を踏み、何かがこちらに近づく音がしてきた。やばいの来る。ミシリミシリミシリ。俺は叫び声を上げた。永遠に。あ、君が赤ちゃんになってしもた。罪ゼロにバッドエンド。まあ、最初のバッドエンドでは私が母性を抱いてお母さんになったエンド。今回のバッドエンドは僕が赤ちゃんになったエンド。ここを来たら結構いろんな情報を知れるけん、408号室と一番綺麗なポスターも見たけん、蓋が壊れたポストを見てみる。どうせなら面白そうなものが入っているポストを開いてみたい。俺は蓋が蓋をシャーシャーやるポストを開けてみようと手をかけた。なんて。ポストは蓋の中央が大きくへこんでおり、本体にめり込んでいるためか簡単には開かなかった。誰かが力任せに何かをぶつけたのだろうか。え、何が何でも開ける。ここまで来たら無理やりでも開けたい。このポストは名札が入るべきところを黒いマジックで塗りつぶしている。転居なら中の紙を入れ替えるだけだろう。いじめか何かがあったのかもしれない。そうした妄想が俺の好奇心を駆り立てた。君どんどん性格悪くなってない？ポストの投函口中に手を差し込みぐっと力を入れる。足を踏ん張って思いっきり引いた。開いた。金属の嫌な音を立ててポストが開いた。中には数枚のコピー用紙が折りたたまれて放り込んだった。A ハイツの住人の皆様、コピー用紙の端はホッチキスで止めてある。ゴミ収集日時の変更について、市では4月12日より家庭ゴミの受け入れ時間を以下のように変更する運びとなりました。ゴミ収集時間、可燃ゴミ、9時まで、8時半まで、あ、早なったよね、OK。開いてみると、どうやら配置の掲示板に貼る予定の貼り紙のようだった。どうやら管理人のポストらしい。それなら住人が変わることがないから名札が消されているのは当然だ。俺は多少がっかりしながら紙を読んでみた。貼り紙の内容は以下のようになっていた。1枚目がゴミ収集日の変更につい、2枚目なんて見てない。どちらもマンションなどではよくある貼り紙だ。なんとなく眺めていると、騒音の貼り紙にはあからさまに特定の住人へ向けた一文が書いてあった。これ2枚目の方かな。早朝深夜の騒音について。早朝3時頃、夜は23時頃まで4階南側住棟付近において、子供の泣き声や足音などの騒音により非常に迷惑しているとの苦情を多数いただいております。再三、ご注意喚起のご連絡を投函させていただいておりますが、改善が見られません。お心当たりのある方は、上記のような騒音について近隣住民の迷惑となりますので、おやめいただきますようお願いいたします。はい。絶対あそこやね。4階南側といえば、今から配達に行く408号室のことかもしれない。どうやら子供の夜泣きなどで近所からクレームを入れられているようだ。赤子の夜泣き、近所からのクレーム、それの両方ぶつけられる親は一体どんな気持ちなのだろう。これは手元の荷物に目を落とした。送り主は子供服の通販のようだ。荷物の中身には衣類と書かれている。あ、やっぱり靴下やんか。これはなんとなくいたたまれない気持ちになり、さっさと配達に戻ることにした。あ、選択肢増えてますね。さっきまでは荷物を放り込むと荷物は入れずに持ち帰る2択やったんですけど、声をかけてみるっていうのがある。かけちゃおう。お母さん。インターホンの鳴き声鳴り止まない。俺はさっきポストで見た張り紙を思い出していた。この408号室の住人が本当にこの部屋の中にいるとは思えない。だが俺の耳に聞こえているこれには何か事情があるのではないか。外はまだ夕方で、ハイツの前の通りには人通りがある。408号室の住人の気が狂っていたとしても、それ以外の何かだとしても、助けを呼ぶことはできるだろう。状況からしてまともな住人が出てくるとは思えなかったが、俺は声を振り絞ってみた。えらい。大丈夫ですか？やっとそれだけ声をかけた。喉が潰れて本当に声が出せたのかもわからない。でも勇気ある行動よ。そのまま目の前が真っ暗になった。え？戦闘不能やんか。サトシやん。え？気がつくといつの間にかインターホンの声は止んでいた。辺りは真っ暗になり、完全な夜に包まれている。どのくらい時間が経ったのだろう。気づけば俺はさっき玄関前に着いた時のまま立ち尽くしていた。目の前の扉は完全に閉じており、手に持っていたはずの荷物も消えている。あれ？さっきの割れんばかりの赤ん坊の泣き声や自分がかけた声すら、
本当にあったことだったのかわからなくなっていた。俺はただ A 配置の408号室の前で放心していたのだ。俺は恐る恐る体を動かしてみた。ハイツの廊下も階段もすっかり夜だというのに明かりはつかない。やはりここにはもう誰もいないのだ。あ、何？俺はスマホの配達者アプリを開く。光が眩しい。A ハイツの配達履歴も再配達の通知もすべて消えていた。え？え？シナリオ1、配達完了。はい、じゃあ、サルコクバージョン2のシナリオ1をとりあえず今回クリアしました。バッドエンド2つと、トゥルーエンドがあれ1つかな。ちょっといまいち まだ何が起こったのかわからん状態なんやけど、まあ人によって多分ね、考察のしがいはあるかなと思いますし、ちょっと世にも奇妙な物語みたいで、ちょっと面白いね、不思議な感覚でしたね。じゃあ次はこっちのシナリオ2っていう方をやっていこうと思いますので、またよかったら見てください。ありがとうございました。